バイク女子チャンネル。皆さんこんにちは、パルパルです。今回のバイク女子チャンネルは北海道ツーリング2020、日本最北端の宗谷岬からどこまでもまっすぐに続く道、伊佐ぬか線を目指してツーリングします。それではスタート。皆さんが見てくれたおかげで来れております。泣いてきちゃった。行けるか、行けるか、よし行けた、よいしょ。さっきまでさ、道端もちょっとへこんでるところで撮影をしてたんですけどさ、トラックがえぐい。あれ、これブルーインパルス飛んできたみたいな音がしたと思ったら、ミサイル飛んできたみたいな、おーって音がしてきたと思ったら、超でかいトラックが100キロぐらい出して弾丸のように飛んでくるっていう。わあ、こんなところにエネオスあるよ。ほら、エネオス、すごいね。まあ、必要だよね。必要だけど儲かるのかって言ったら、慈善事業ぐらいの勢い。よいしょー。はい、そろそろ伊佐ぬか線入り口やってまいりました。イエーイ、伊佐ぬか線入り口だぜ、これが。あー、懐かしい。右方向了解です。うわー、もうここだけでなんか土手の道みたいな感じとか言ったらなんか風情がない。すごいじゃん。すごい、もう何にもないようなことが幸せだった。もうまた見てごらん、ほら電柱もないし何にもない。すごいよ、皆さん見てますか。まさかのね、戻ってまいりました。1年ぶり、私パルパル1年ぶりでございます。いやー、嬉しい嬉しい。ちらほらね、ラベンダーも咲いてるんだよね。やっぱ種が飛んでくるんだね。麦も咲いてるし、そして私の目はかゆい。でもここは本番じゃないんですよ。本番はもうちょっと向こうなんですよ。いやー、まさかな、また来れるとは。1年越しに、これもね、皆様が動画を見てくれたおかげですよ。やっぱ見られないんだったらね、なんかなかなか、じゃあ別の場所行くかとか、私がね行きたくてもいろんなとこ紹介した方がいいかなってなるけど、ね、みんなやっぱ北海道のツーリングっていうのは興味があるみたいなので、皆さんが見てくれたおかげでまた押して今日来れております。もう泣けた人もなってきた。泣いてきちゃった。あ、皆様ありがとう。大人になるとさ、涙腺が弱くなってくるよね。よいしょ。あ、風で涙が、風で涙がわわわわわみたいな。早速バイクの人がいる。あー、すごい、戻ってきちゃった。戻ってきたよ、嬉しい。いいかもしれない。とりあえず止まりました。よいしょ。ではちょっと写真を撮っていきたいと思います。はい、こちらが日本最高の何もない場所、伊佐ぬか線でーす。すごいでーす。こんな感じ。本当に何もないでしょ。
パッポーパッポーって言ってる。いつもですね、写真を一人で撮ってるんですけど、写真を撮るにはいろいろ前準備がありましてですね、こちらの日焼け止めを、まあ、塗ります。日焼け止めを塗ったら今度はこれで髪の毛をきれいにします。温まるまで置いといて、その間に結んでる髪の毛をでほどいて、なおかつ櫛でまず溶かして、鏡を見ながらこれを使って髪の毛をやります。女子が綺麗な写真を撮るのは結構大変なんだぞ。よし、じゃあこれからお昼ご飯食べに行こうかな。もう1時になっちゃった。ずっと撮影してたよ。暑かった、頑張った。これで皆さんにいい写真が届けられると思いますので、お楽しみに待っててください。あー、もうあと4キロくらいバイバイなのかな。名残惜しい。あー、もっと痛い、ここに。あー、気持ちいい、最高。あれ、前回来た時はさ、できなかったんですよ。今回なんか、宿のお母さんとかに、大丈夫よとか言って、来たらどければいいのよとか言われて、え、そうっすな、バイバーイ。あー、気持ちがいいな。こんなところを走れるなんて最高。さっきも言ったけど、もう、皆さんありがとう。あー、風を。バイバーイ。あー、さようなら。おー、牛さんバイバーイ。おー、見てくれた。今なんか通じたんじゃない。バイバーイ牛。君たちをこの後食べるぞ。もうなんかね、こうやってね、一人でね、こういうね、雄大な大地をツーリングしてるとですね、もう何もかもどうでもよくなってくるね。ちっちゃいこととかさ、なんか嫌なこととかさ、いろいろあるじゃないですかね、人生生きてたら、まあ、そういうのがね、これでパパパパパパパッと置いてくるわけですよ。シーバイバーイ。こっち向いて、ほら、カメラに映るチャンスだぞ。 YouTube に映るんだぞ。小さな嫌なこととかね、日々の憂いをですね、パパパッと北海道に置いてきて、迷惑な話だ、北海道からしたらな、置いていかれたらな。そしてまた帰ったら、つらい。そんなことない、まあ、また帰ったら帰ったで、またね、新しくね、こういろいろと生まれ変わるじゃないけど、こうね、新しい思考がいろいろと生まれて湧いてきますから、また新しい私で生きていこうじゃないかという感じかな。なんかちょっとね、こう人生に迷ったりとかつまずいたりとか、なんか悩んじゃうと、どうしても家でさ、塞ぎ込みたくなると思うんですよ、一人で。でもね、そういう時こそこうやってバイクに乗ってですね、一人でいいんですよ、一人で。もう外をね、私も自然の一部みたいになって移動できるんですよ。それってね、すごいの、とにかく。すごいしか言ってない。なので、ぜひね、その何かあった折には一人で工程とかね、考えてみても、こういうバイクじゃなくてもいいんだから。だって全然さ、カブとかでもいいし、ちっちゃいバイクで十分だからさ、とことこね、一人で走って、いろいろ風に流してもらってね、自然に全て洗い流してもらって、もう雨にも打たれね、まあ、だがしかし雨にも負けず風にも負けずっていうことですよ。なんかいいこと言ったよね、褒めてくれる誰か。いい感じにお昼が食べれるといいんだけどな。お昼を食べ、いやー、お昼ご飯を食べ逃してしまったんだけど、なんとか自販機にだからがあったので、だからで生きていこうと思います。もうね、私ね、だからがあれば生きていけるっていう。もうさ、年取ってくるとさ、 T シャツでさ乗ってる人とか見ると、なんか、あ、ちょっと危ないよ君みたいな、やりたくなっちゃうよね、ほんとね。
おばちゃんが出てきますよ。BBA BBA